顔面に当てたというディフェンス。セレッソ大阪のディフェンダー西尾龍也選手、気迫ある西尾選手の守備にネットでは魂のブロック、ナイスガッツ、リアル石崎くんなどと称賛され話題にもなっています。普段知ることもできない選手の素顔に迫りました。坂道しかないです。坂道しかないです。戸田介と申します。西尾 J1 初ゴールです。まあ、後悔は絶対にしたらダメだし。生まれは大阪府八尾市。西尾選手は兄の通うサッカークラブのコーチに誘われたことをきっかけに小学1年生からサッカーをやり始めた。すると試合に出ていた西尾選手のプレーを見てセレッソ大阪のユースチームの指導者が勧誘したんだそう。セレッソ大阪のユースチームに所属してからはアンダー19まで全ての年代で日本代表に選ばれるなどエリート街道まっしぐら。2020年よりセレッソ大阪のトップチームに昇格しディフェンダーとして現在大活躍中。今回西尾家から小学校時代のアルバムをお借りしたのですが、とにかくでかい。6年生で身長170センチ近くあったため一瞬で西尾選手が分かるほど。この体型がどうサッカーに生きているのか西尾選手本人に直接聞いてみました。パワーっていう部分で自信持っているんで、やっぱり局面の1対1とかそのフィジカル面では、まあ、若いんですけど、そこはまあどんな相手にも負けたくないなっていうところもありますし、まあ、負けへんっていう自信もそこはありますね。フィジカル面では絶対に負けないと語る西尾選手。西尾選手が小学生の頃に通っていたという FC グラシオンの愛好コーチからも当時のエピソードが。本日はよろしくお願いいたします。お願いします。西尾選手は小学校の頃、まあ、サッカーをやられてたわけですが、どんな印象でしたか？まあでも小学校の時から体大きかったんで、やっぱあの力強さとか体格は一学年上とか二学年上のコーラにも負けんかったんで、結構すごいパワフルな印象がありますね。もうだって2000人ぐらい子供見てるけど一番能力高かったですよ。運動能力と、はい、全てにおいてやっぱり高かったと思いますね。そして若いコーチに西尾選手のサッカーを始めたきっかけを聞いた曽田さん、ちょっとしたサプライズが。きっかけはあのいや僕が兄やから、僕は習ってたんですよ、もともと。お兄さんなんですか？実は西尾龍也選手の兄、西尾龍星さん、現在は FC グラシオンでコーチをしています。お兄さんの真似ばかりするのが龍也さん。サッカーもお兄さんの影響で始めたそう。でも龍也の方が野球やろうがサッカーやろうがバスケやろうが、なんか何してもまあ大体できるみたいな。運動能力に長けた西尾選手のルーツを探るべく西尾選手の故郷を訪れました。なんか大阪って結構都会なイメージがありましたけど、山とかあってすごい自然が豊かですね。大阪府八尾市高安、歴史的な古墳も多く高安山がそびえ立つ自然を感じるのどかな地域。大げさに言うと坂道しかないです。坂道ってほんまあれはトレーになるんで。見渡す限りの山、これこそが西尾選手のフィジカルを鍛え上げたのです。それだけではありません。なんか印象に残ってる試合とかありましたか？冬の全国大会決めるので、多分その時でも点入れてるんで、あの全部大会出た時もリエが点取ってるんで、はいはいはい、勝負強いっていうか、なんやかんやでそこにボールが集まってくるのは持ってると思いますけどね。鋭いですか？あ、鋭いですよ。それはやっぱり、うん、なんかボール、あ、ここ来るわというこう直感的なインスピレーションいいと思いますし、はい、そのなんか危なかったらその戻るとことか、なんか危機察知能力っていうか、なんかそういうのでもやっぱり長けてた部分は多かったと思いますね。パワーと察知能力を持つセレッソの壁、西尾選手。プレーでは見られない西尾選手の知られざる素顔に迫ります。次に向かったのは、
西尾選手のご両親にお会いすることができるということになったので、早速行きたいと思います。よいしょ、失礼します。はい、あ、すいません、西尾龍也の母です。よろしくお願いいたします。こちらが西尾龍也選手の母、清美さん。学校の校長先生をしているという父、龍一さんにも一緒にお話を聞くことに。本日よろしくお願いいたします。あ、こちらこそお願いします。すごいトロフィーとメダルの数ですねでもこれはもうほとんど小学校の時 MVP とかですかね、はい、いいな、俺も小学校の時欲しかったです。僕もサッカーしてたんですけどあ、そうなんですか。はい、すごい。あの、早速なんですけど、はい、龍也さんがその小さい頃どんな方だったんですかね。あ、龍也はお兄ちゃんにいつもついて回って年上の子と遊んでた。うん、ちっちゃい頃から日はものすごい優しいんで、うん、お兄ちゃんよりも家事を手伝ってくれたりとか、はいはい、自分がちょっと夕方おったらご飯炊いといたでとか、掃除機しといたでとか、自分で洗濯回したり、うん、お兄ちゃん一切せんのにな。そうですなんかスポーツ万能って聞いたんですけど、走るのも早かったし、はいはい、うん、何でもできたのもできたのかな。我々は本当は野球をやってほしかったんですよ。あー、はいはい、はい、だから僕も中学校の時まで野球やってたし、ソフトボールやった、はい、うん、サッカーっていうのはあんまり考えたことなかったよな、うん、全く、うん、頭にはなかったです、うん、なんか本人がなんかサッカーを気に入ってしまったのか、うんうん、野球やれとはずっと言ってたんですけどね、うん、ご両親は野球選手推しだったんですね。西尾選手の母校で小学3年生の時の担任の先生にもお話を。よろしくお願いします。佐田亮介です。よろしくお願いいたします。倉本です。お願いします。先生から見てどういった性格でした、小学校の子は。あ、なんか3年生にしては周りのことをよく見てる子だなっていうのを思いました。ちょっとこう俯瞰でものを見てるようなところはあったし、自分でなんかこう自分を律するというか、なんかそういうエピソード何か。そうですね、体育の時とかもサッカーでね教えることもあったんですけど、ね、3年生なんか自分がやりたいじゃないですか、自分があっていきそうな感じなんですけど、あの子はなんかそんな感じじゃなくて、チームの子にパス回して、はいはい、いけいけって言ったり、私が教えてなくてもあの子が反対側で教えてくれてるみたいな。そうなんです、他の生徒さんに。そうです、もう一人の先生みたいなぐらいやってくれてたので。さらに西尾選手の同級生で大親友の北川さんにも話を聞きました。なんか思い出とかってあったりしますか。まあ、小学校の時はサッカーチーム一緒やったんで、遊ぶ時もずっと一緒で、あの公園でサッカーしてて車ぶつけたりした時にそのままみんなもう逃げようみたいな感じだったんですけど、まあ謝った方がいいんちゃうみたいな、それでみんな謝りに連れてってくれたりはいはいはい、はい、正義感が強い。正義感強いですね。しっかり者の西尾選手でもやんちゃな一面もあったそうで、何よりこう一番初めに私が教師になって怒ったのがあの子だったので、図工の授業で顔を描くっていう授業をしたんですけど、何でも早く終わらせたいから雑に塗ってたので、もうちょっとここ綺麗に塗ってごらんって言ったんですよ。そしたらあの子ついつい舌打ちをしてしまって、その後なんか可愛いのがなんかあって自分でも思ったみたいで、何回もチッチッチッって言って、今のは舌打ちじゃないよみたいな感じでごまかしてたんですけど、今のなんやねんって言ってやんちゃなエピソードはお兄さんからも。それこそ幼稚園から抜け出したりとか。抜け出したりとかやんちゃな方やったと思います。ここからは大親友の北川さんが西尾選手の学生時代を振り返ります。こうなんか食事とかも結構気にし始めてたんで、中学校ぐらいからなんかお菓子食べへん、炭酸みんなで飲んでも炭酸は飲まへんみたいな感じだったんで、すごいなみたいな。自分も一応中学の時はプロ目指してたんで、プロ目指してたんですけど、まあ、ポテチとかも結構我慢できずに食べたりしてたんで、もうそこがもう差なんかなっていうふうに。ポテチ食べたくならないというか。それはまた違うんですけど。かわいい。映画とか結構好きで、僕、リュウヤ君が。結構ホラー映画とかす
その洋画系が結構彼好きなんで、ホラー映画僕ちょっと苦手なんですけど一緒に見に行ってましたね我慢っていうかちょっとこうなんかあるじゃないですか、ちょっと恋バナみたいな、この子好きこの子好きみたいな話をしてたりしたんですけど、多分ちっちゃくて可愛い子が好きなのかなって聞いてたらそう思うんですけど、こんなこと言っていいんですかねサッカーゲームとか、サッカーゲームも結構しますね。結構うまいんですか、ね、結構うまいですね、いつもボコボコにめちゃめちゃ負けず嫌いよね。めちゃめちゃ負けず嫌いですね。ちょっと僕が一回勝ってもちょっと機嫌悪い負けず嫌いな性格はご本人からも伺いました。もともと負けず嫌いなので、まあ、なんか勝った試合よりもなんか意外と負けた試合の方が僕記憶に残っちゃうタイプなんで。相当な負けず嫌いぶり、勝ちにこだわる西尾選手が小学校の時に書いた卒業文集、担任の先生が見せてくれました。えらい。そして今まで支えてくれた友達や先生、家族にも恩返しをすることが僕のもう一つの夢です。恩返ししてもらいます先生、恩返ししてもらいましょう。いい、最後の最後これいいでしょう絶対に僕はサッカー選手になってやるっていいですね。そうですよね、男らしい強い正義感と負けず嫌いな性格は高校生になっても変わりません。訪れたのは大阪市天王寺区にある広告高等学校。数々のトップアスリートを輩出している名門高校で、日本最大級のジムが完備されていることでも有名です。西尾選手はどんな学校生活を送っていたのか、西尾選手が最もお世話になったという担任の伊藤先生にお話を聞きました。失礼します。こんにちは、佐田亮介と申します。本日はよろしくお願いいたします。どんな存在だったんですかね。龍也は結構ね、無口なんですよね、まあ、クラスのボス的な存在で、彼が在籍したコースはプロのサッカー選手になったりとか、プロボクサーとか、まあ、野球でもそういう活躍している選手も多くいるんですけども、まあ、そういう割と、まあ、本当学校でもナンバーワンぐらいに賑やかなクラスに在籍をしてました。で、まあ、どうしてもね、まあ、うるさくなった時にガヤガヤした時でも、龍也がちょっと一発「おい黙れ」とか言ってくれたらね、うん、クラスがまあ閉まるような、いい意味で本当リーダーシップを発揮してくれてた生徒でした。大学進学とプロサッカー選手への道、文武両道で必死に励んできた西尾選手に父が意外な言葉をかけてきたといいます。その後々の就職だったりセカンドキャリアっていうのをを考えてたりしてたんですけど、まあ、確かにそれもいいんですけど、やっぱなんかお父さんに、まあ、言われたのは、まあ、なんか自分がやりたいようにやればいいし、まあ、後悔は絶対にしちゃダメだし、サッカー選手に、まあ、高卒でなってやれる自信がないなら絶対にやめろって言われて、でも自信があるならやれなったらいいって言われたんで、そこでやっぱり高卒で行こうかなって思ったのがきっかけですね。野球選手になってほしいとあれほど言っていた父がなぜ。中学校からね、苦労してセレッソに通ってたんで、うん、でも最後はやっぱりセレッソがいいよなっていうのは2人とも言ってましたんでね、うん、だから決まったっていうのが分かった時にはほんまに本人は一番嬉しそうやったし、うんうん、我々も嬉しかったし、うん、好きなようにやったらええ、野球選手になってほしかったはずの父からの思いがけない言葉が背中を押しました。父を後悔させたくない、そんな思いもあったのか、西尾選手は今日も必死にピッチを走り続けています。負けず嫌いな西尾選手の試合に負けないための必勝ルーティンを教えてください。その日のやっぱり朝とかに、その瞑想をしてなんか心を落ち着かせてみたいな、精神統一みたいな感じはいつもしてますね。コロナの自粛期間中に、まあ、やっぱりサッカーできないストレスってすごくあって、気持ち的にもやっぱりネガティブな気持ちになることが多かったんで、朝とかにやるとやっぱ目覚めもすごいいいんで、一日の始まりとしてはすごいいいスタートになれるのかなと思って続けてますね。固い守備はもちろん、
西尾選手の正義感、謙虚さにも魅了されます。最後に西尾選手からメッセージが。僕自身ももっとセンターバックなんでリーダーシップを取ってチームのまあ柱っていうぐらいになるような存在になれたらなといいと思いますし、将来的にはやっぱり日本代表っていうのは多分サッカー選手皆さんはやっぱり目標としていると思うんで、今立っている場所で 100% できるように頑張りたいなと思います。これからもご活躍期待しております。プライムステージ準々決勝の放送配信はフジテレビ CS とスカパラで全試合生中継です。ハーフタイムには僕も出演する特別コンテンツが視聴できます。ぜひご覧ください。